今日は京橋に来ました。今から散策します。京橋に来ました。マッコムクガードです。ちょっと天気は雨模様ですかね。懐かしいです。去年エキストラでここで撮影があって来たことあります。福山雅治の映画です。もう上映終わりましたけど、このシーンで ここでみんなで映しましたね。映ってたかどうかわからないですけど、懐かしいですね。ここで撮影しましたわ、エキストラの時に。福山雅治の映画です。ジョン・ウォン監督のやつでした。今 JR 京橋駅の方向かってます。京阪もですね。今京橋に来ました。ちょっと早いんで立ち飲み空いてるかどうか分かりませんけど、何件か検索したいと思います。串カツ屋さんが開いてますね。ロテ焼き結構飲み込よう。ここら辺にテレビで出てるやつだけど閉まってますね。七つ屋おでん始めます。岡室、これようテレビで出てるやつですね。どんな店あるか見ていきます。マグロ、ここら辺もなんかまだ準備中みたいですね。赤のれん、ここは開いてますね。結構閉まってますね。まだ早いから閉まってる店多いですね。サラリーマンの町、京橋。グレーメンレストラン松井、うまそうや。はい、どうも。なかなか刺激的な店です。サンピアだビル、刺激的な店ですね。グランシャトー、これが有名なグランシャトーです。北がパチンコ屋で、ゲームセンター、麻雀、カラオケ、サウナ、レジャービル。やっぱりちょっと朝早いので、空いてるみたいな。
少ないですね。源明酒場結構有名ですね。ちょっと岡本に行ってみます。